Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 皆さん、おはようございます。おはようございます。私は矢野と申します。国立スラバヤ大学の学生です。これからシラ県庁について発表したいと思います。まずはじめに発表の内容について簡単にから説明します。改めてシラ県庁だけへようこそ。次のページ。皆さん、美しい自然が好きですか？東海の生活に疲れていませんか？この滝を見たらきっと来たくなると思います。シラ県庁滝は東ジャワにあります。私がこのテーマを選んだ理由は美しい自然を守ることが大切だからです。この研究の目的は自然を楽しみながら環境を保護することです。まず、シラ県庁滝について説明します。次に、この滝の魅力について述べます。この滝にはいくつかの魅力ポイントがあります。第一に透き通った水、第二に涼しい空気、第三に静かな自然の音を楽しめることです。次のページ。楽しみ方はたくさんあります。まず、水遊びをしたり、ピクニックをしたりします。次に、写真を撮ったり、静かな自然を満喫したりできます。はい、次のページ。滝の近くには、茶畑があります。緑いっぱいの景色と新鮮な空気で心も体もリフレッシュできます。12分台です。シラ県庁滝。はい、次のページ。絶景と一緒に思い出の一枚を撮りましょう。インスタ映えも間違いなしです。きっと誰かに見せたくなるでしょう。静かな自然の中でピクニックはいかがですか？大切な人とゆったりとした時間を楽しめます。忘れられない思い出になる思い出になるでしょう。はい。自然を楽しむときはルールを守りましょう。第一に、ゴミは必ず持ち帰ること。第二に、動物や植物を大切にすること。以上から私は結論として、シラ県庁滝は自然を楽しみながら環境を大切にできる場所だと思います。これでシラ県庁滝についての発表を終わりと思います。聞いてくださってありがとうございました。皆さんも自然を大切にしながら旅行を楽しんでくださいね。